県の公園に来ました。うっすら見えるのが新プラン4個です。向こうが綺麗です。あ、後ろもいいけど。うるさい。偉い子が言ってたらあれには。はい、お疲れ様でございます。5月ぐらいだったかしら、1本目のツアーということで、1本目で、これも1本目だけど、1本目がなんか多いけど、置いといてですが、お昼ご飯がね、フリーで、明日のような感じなんですけども、やはり、あとはそうさっきねこのご案内した紙にもあったマットゴルフのねクッキーのこれとは違いますけどもねクッキーが売ってありますので明日はいもう。で、明日こそ寒いみたいなので一応ですね今見ましたそしてですね皆様ね明日もしねお時間がありましたらバットブルーのなんだろう博物館というか、ミュージアムそれ結局で生き残ったのがウィーパーさんっていうねもともとこの包丁を考えた人そしてそれにバッグの中に入れてください。イヤホンが
Next stop,